型式番号 GX9901DX、 モビルスーツガンダム WX。 新連邦軍が密かに建造していた機体で、かつてジャミルが登場したガンダム X のデータを元にしている。ガロードランに奪取されて以後、彼の愛機となった。戦後作られた中では最も強力なモビルスーツの一つである。武装はバスターライフルとハイパービームソード、そしてブレストランチャー。最大の特徴は連装タイプとなったツインサテライトキャノンである。リフレクターの大型化、冷却効率の向上によってエネルギー出力の増大に成功し、従来の2倍以上の破壊力を得ることができた。新連邦軍の象徴として開発されたガンダム WX だが、戦後を生きるたくましい若者ガロードが乗り込むことにより、純粋な未来を切り開く機体として生まれ変わったのであった。